小島湖は岡山県南部小島湾の湾王にある人工湖。面積10.9平方キロメートル、有効貯水量約1800万立方メートル。日本で最初に作られた人造湖である。小島湾の湾王を締め切り堤防によって締め切って作られた人工湖である。かつては小島湾の一部であったが、1959年に、 朝日川河口の岡山港と対岸の小島半島との間2558メートルの淡水湖延帝が完成し、小島湾の西部が淡水化されて小島湖となった。小島湾周辺の干拓によって増加した農地の用水確保と沿岸、高調被害の防止、低湿地の排水と干拓堤防の強化を目的として造成された。ダム湖を除いた人造湖としては、 オランダのアイセルコに次ぐ世界で2番目の広さを持つ。貯水量は2607万トン、流域面積は 543.7km3、流域内人口は67万2000人で、岡山県の人口の3分の1に達する。湖水の塩分濃度は観光当初は1000分の8以下、1970年代には1000分の0.2から0.3に低下し、農業用水としてはもちろん、 工業用水としても使用可能となった。樹液のうちは5140ヘクタール。一方で漁業に対しては負の影響を与えた。小島湾はもともと水深が浅くて塩分濃度が薄く、干潟の形成も相まって魚の宝庫で小島湾独自の漁法も多く見られたが、相次ぐ干拓と小島湖の誕生により漁場を失い、衰退した。また、明治期に設立され、 海外やもがいの養殖などを手掛けてきた小島守会会社も小島湖淡水化事業により事業を廃止した。戦後の高度経済成長によりかつての干拓地が急速に住宅地化したことで流入する笹ヶ瀬川や倉敷川、瀬尾川を通じ湖水の汚染が広がった。日本で最も水質汚染の激しい故障の一つとされ春先から夏場にかけては 湖一帯で悪臭の発生することがある。故障水質保全特別措置法指定故障。岡山県の南部に位置する。岡山市街地にも近く、瀬戸内海にもほど近い。湖畔には岡山空港があったが、地形上の制約から1988年に移転し、以後は港南飛行場として存続している。ありがとうございます。